ひろしのぼっちキャンプ。今年最大の寒波が来るそうです。真冬の茨城へ一人ぼっちのキャンプに出かけます。これはすごいね。広っ。大寒波に備えてひろしが始めたのは、まあやっぱでかい焚き火もいいね。熱っ熱っ。2月12日夜10時放送。お楽しみに。